こんにちは、ヨブです。今日はうち子一人連れてね、設定狙いの方に来てます。で、今日はセブンコンパスのお店2店舗と、あと抽選くんオンラインというアプリのお店2店舗、あと対面で1店舗、計5個ですね、抽選参加して、で、抽選くんオンラインの方で1個、うち子も僕も1桁引けたんで、今日はその方でそっちまで行こうと思います。で、狙いは、私はモンハンですね。やっぱり動画的にも撮りたいんで、あとうち子には、縦の勇者のやつ、うち子に打たせようかなと思ってます。全体系の公約で、結構6はあんま使わないかな。割と、4とか5とか多めなんで、5を積もれたらいいなという感じで今日は狙っていきたいと思います。で、モンハンに関しては前回全だけやったんでね、今回2連続っていうのはちょっと厳しいかもしれないですけど、積もれたらいいなと思ってます。で、カバネリとかは結構台数が多すぎて全だけの対象から外れちゃうんですよ。なんで本当はカバネリ狙いたいんですけど、ちょっと信頼の方を狙っていきたいと思います。はい、それでは行ってきます。よろしく頼むぞ。この後作戦会議。今から作戦会議を始める。何かミッションもちょっと他に何か意見のある者はいるか。どう思う？ミッションも進めておみんなの意見は分かった。今日のとこ誘導開始。捕食した近くにいそうだぜ。行ってみよう。これはまだ通り。これがラストだな。いるか。出やがったな。闘牛バフバロ。やってやるぜ。前線挙動セリエナ早朝ウルヤックラストジャッジ。やってやるぜ。やったぜ。はあ、もうな確定。さあ行こうぜ。ガロールボーナス。任せて。よし。強いぞ。よし。左右。効果をさせてあげます。ごめんなさい。左右。よし。左右。よし。来たぞ。今のうちに叩き込んでやる。左。もう一丁。私の出番ね。左。よし。やっちゃうよ。左。よし。よし。
バギ取りチャンス。もうなき発見。青を狙え。ガルルがボーナス。この感じは左右。よし、俺様に任せな。中左右。よし、中左右。中信号だ。左右。よし、足引っ張るんじゃないよ。左中右右中左。よし、左右中中左右左任せるある。中右。よっしゃ、行くぜ。右左中。よし、左中右。よし、中左右。左中右。よし、左右中右左中中左右。よし、中左右。中左。よし、左右中中左。よっしゃ、行くぜ。俺が行くぜ。中少し左出るのか。左中右。左本気出してる。右中。あふれて。左中右。左潰す。中右。よし、左中右。待て。ここまでか。古代呪文でここだ。連打。ラストジャッジ。叩き込め。買い魂。これで最高。押せ。やったぜ。もうなき発見。7を狙え。最後の最後、諦めない。それがハンターだ。中央がボーナス。中右。中よし、よろしく頼む。左中右ゲット。中左右。
最後まで諦めない。それがハンターだ。ヒーローがボーナス。なんだだ、ゲット。よろしく頼む。なんだ、右、左。よし。なんだだ、左、右だ、ゲット。なんだだ、右だ、左だ、ゲット。左だ。私の出番に向けよう。気づいた。持ってるなら使ってくれる。よっしゃ、行くぜ。よし。右、左、右だ。左だ、仲間、ゲット。仲間
鍵取りチャンス。ボルボコーナー左右ガチャ待てここまでか。トライでやってやって押せ。オーラス確定だな。コーナーそうだ。あっせいやるな。よしバーが揃えばパルバクなんだ。やるな。さすがだな。バーが揃えばパルバクなんだ。やっぱりこのデメダはさすがだな。バーが揃えばパルバクなんだ。やるな。さすがだな。よっしゃ行くぜ。ここまでか。押せ。光の極意反対光表現。よし来たぞ。来たぞ。来たぞ。ディオコーダーまだまだ。よし中削ったか。左右中左右中右中左。よしふっふっはっやれや。左右中待て。ここまでか。トライやってやるぜ。やったぜ。コーナーはい行くぜ。よし右中よし。ボルボコーナーこいつツナが左でもっとだ。よし超絶チャレンジ連打。ベリオ
もう一踏んだ。行くぞ。左中右。待て。ここまでか。やってやるぜ。やったぜ。ガロスコーナー。左中右。待て。ここまでか。トリチャンス。まだまだ行くぜ。鍵取りチャンス。ギガポーナー。左右中中行くぜ。左右。よし。左待て。了解。行こうぜ。ガロスコーナー。左右中待て。ここまでか。了解。行こうぜ。ガルルガコーナー。左右中待て。ここは前線拠点セリエラ。やったぜ。ガルフィンコーナー。右行くぜ。中左。よし。左右中左右中了解ですわ。左を麻痺しながら中右右中ふっふっ左。よし。ベリオコーナー。中右。よし。了解。
ちょっと行きたかったな。うわっラストジャッジやってやるぜ。一狩り行こうぜ。やったぜ。左右中待て。先があるぜ。古代人の大割り塚のあれ押せ。セリエナ防衛戦突入。みんなよくやってくれた。任務完了だ。ファイアボーナス確定。中央がボーナス。右だぞ。待て。いやボーナス。左中右待て。ベリオボーナス。左右今だ。畳みかかる。まだまだだぞ。よし。まだまだ右。中左よし。まだまだ右。中左よし。まだまだ右。まだまだ右。中左よし。まだまだ右。中左よし。右。俺がやろう。中左よし。右左中左中右よし。あっせいどうや大丈夫だか。だぜいい腕前だ。だが揃えば樽爆弾だ。やるな。さすがだな。少しいけるのか。だいぶ削ったが左でV ハク僕に任せて。さあ左へ左右中待て。ここまでか。調子が上がらなかった。了解行こうぜ。
左右中待て調子が上がらなかった。行ってしまうのか。また来てくれよな。